はい、2328回始めます。2月20日火曜日ですね。はい、いや、なんかカメラなんか調子悪くてね、大丈夫かな。2328回 TBS ニュースとか毎日新聞とかニュースポストセブンとか、まあもう今連日これね、ワイドショーとかでやってるようなあれですよ。なんで結構注目度高いんじゃないかな、これ。4歳次女を中毒死させたと。逮捕の両親が不当液、まあ凍らない液っていうのかな、不当液、あと向精神薬を断続的に購入かっていうことで、警視庁は2人のパソコンを押収解析してるっていうことで、4歳次女、4歳の女の子を中毒死させたっていうことでね、今ワイドショーでやってますね。東京台東区で4歳の次女に人体に有害な物質を摂取させ中毒死させたとして両親が逮捕されました。その長期にわたる虐待の状況が少しずつ明らかになってきたということで、警視庁に今朝逮捕されたのは、殺人の疑いで逮捕されたのは台東区の会社役員細谷健一容疑者43歳と妻の細谷志保容疑者37歳ですと。43歳と37歳ね、この2人去年、次女、4歳の次女みきちゃんっていうのかな、これ読み方多分違うと思う、確か違う、あ、よしてるちゃんかな、次女女の子なんだけどよしてるちゃんとか読んだよね確か、ちょっと読み方自信ないけど多分その後、これから名前出てくると思う。人体に有害な物質エチレングリコールと抗精神薬オランザピンを摂取させ、さすが日本歳次女を殺害した疑いが持たれていると。で、健一容疑者調べに対して関与していませんと。健一容疑者は容疑を否認、志保容疑者は黙秘してるってことですね。はい。で、事件は去年3月13日の去年、これ去年の話なんだ、去年3月13日の午前9時ごろ、健一容疑者の通報で発覚。3月13日っていうともう1年近く経つんだね。健一容疑者が119番、ね、午前9時ごろ、娘が息をしていないということで救急隊が駆けつけたと。ところ、ヨシテルちゃんがおむつしか身につけてない状態でリビングに、おむつ一丁で横たわっていたと。で、健一容疑者が心臓マッサージをしていたと。で、病院に運ばれましたが、ヨシテルちゃんは意識がなく、その後死亡しましたと。で、ヨシテルちゃんの体内からは解剖の結果、致死量のエチレングリコールと抗精神薬オランザピンの成分が検出されたということで、まあね、自分でね、子供が自分でこれ飲んだっていう可能性は低いということで、まあ、逮捕に至ったんだと思いますよ。で、結構このエチレングリコールって甘いような感じなんで、ジュースに混ぜたら気づかないという感じ、まあなんかにも飲ませて子供が飲みやすいような感じのものみたいですよ。で、この健一容疑者、志保容疑者ね、知る人は、健一容疑者は外車に乗っててすごく派手だったと。ね、43歳のお父さん健一容疑者、挨拶しても挨拶してこないと。居酒屋で一緒になって飲んでいても、まあ例えばね、居酒屋の店員に怒鳴りつけると、注文が早く来ないと、品が来ないと怒鳴りつけるような感じの人だったと。志保容疑者とこの健一容疑者はね、2019年3月にまあ口喧嘩みたいなのでね、激しい夫婦喧嘩なんかもやってて、児童相談所が子供への心理的虐待が行われているっていうことで、ヨシテルちゃんを含む子供3人、これ3人の子供いるんだけど、保護してたってことですね。で、この保護した時はヨシテルちゃんは生後2ヶ月で、生後8ヶ月までの半年間保護されたっていうことで、まあ近所の人が言うには、このヨシテルちゃん、この人は見かけたことないとね、兄弟2人、上の子と下の子
はよく見かけたんだけど、父親とね、兄弟の3人、父親と子供2人で一緒のエレベーターに乗ってるのをよく見たんだけど、このヨシテルちゃんっていう次女、これは見たことがない。あとお母さんがね、志保容疑者、あんまり子供の世話をしているような感じじゃなかったと、見たことがないと言ってたと。さらに吉田ちゃんは長期にわたって昼夜を問わず、託児所とか保育所とかに預けられることが多かったと、この吉田ちゃんに対してはネグレクト、育児放棄をしていたんじゃないかと警視庁は見てる、育児放棄の可能性をまあ見てるということですね。あとこの事件があったマンションでは2018年5月に健一容疑者のお姉さん死亡推定時41歳、ね、健一容疑者のお姉さんが遺体で見つかっていて、2018年5月に警視庁は姉が死亡した経緯、いきさつ、これも捜査を進める方針だっていうことで、まあね、最近なんか私もあんまりワイドショーとか見ないけど、よくニュースでやってるねこれ。まあ、資産家夫婦っていうことで、この健一容疑者のお父さんかな、マンション持ってたり、あと浅草でホテル経営してたりしてて、そのお父さんが亡くなった時に、まあこの健一容疑者とお姉さんの間で相続争いみたいなことが起きたんじゃないの、おそらく。そのただ中っていうか、その経緯も、その件もあってなのか何なのか、そのね、相続のトラブルかなんかでお姉さんが殺されたのかもしれないみたいな感じだね。まあ、不審なし、お姉さんが遂げてるということで。あとまあ健一容疑者はなんかあの写真とかね、動画とか見たけど、ちょっと感じ悪いようなね、悪そうな、ただ羽振り良くてお金持ちだから、マンション持ってたり、マンションの最上階だったり、あと志保容疑者もなんか評判悪いね、あの子供をね、あんまり育てるようなのが苦手なタイプに思えるね、これ見てると、記事見てると、ネグレクト、で3人兄弟なんだけど、この次女のね、ヨシキちゃんね、ヨシキちゃん、細谷ヨシキちゃんね、亡くなった当時4歳、この人だけがなんかネグレクトされてたみたいな、上の子と下の子はそれなりにね、可愛がられてたみたいな、ヨシキちゃんだけなんかね、ネグレクトされてたような感じにも読み取れるね、これね。はい、この一家ね、2016年10月に千葉県流山市から台東区、東京台東区に転入していたと。その際、過去に夫婦喧嘩が原因で面前での DV で、子供いる前での DV で、面前での DV による通告歴が3回あったということで、情報共有がこの千葉県流山からその台東区の方に行われてたのかどうか、あと訪問とか電話で状況を確認、まあ確認したってなってるか、まあもともとね、この夫婦喧嘩が絶えなかったというか、激しい夫婦だったのかな、分かんないけども、で子供の前でね、あの DV みたいなこともあった、あと一時保護されてたみたいにね、いうこと。あとはこれはまあでもワイドショーがね、飛びつくような、話だね。2022年9月から11月にも、2022年ね、計5回、当時通っていた保育園が、まあ例えば、ほっぺたに青タンがあったとかね、おでこにタンコブがあったとか、いうこと、ヨシキちゃんの怪我を報告していたということですね。まあこれらの状況証拠からおそらく育児放棄とか虐待っていうのはあったんじゃないのかなって感じです。まあ何せよ、お父さん健一さんの方は、健一容疑者の方は容疑否認、お母さんの方は黙秘してるっていうことで、逮捕以前にも口裏合わせてたんじゃないのかな、逮捕されたらね、喋るなと。あとこのヨシキちゃんについてはね、お風呂にもね入れてもらえてなかったような感じで、体いつも着せなかったり、あと同じ服をずっと着せられていたっていう感じでね、保育士の方からも服変えてやってくださいとかね、あと保育所とか保育園とか転々としてたみたいね、6回ぐらい変わってるみたいですよ。だからこれらのね、感じっていうのはまあワイドショーが好きそうだね。でこの
細谷容疑者宅、なんかマンションの最上階みたい、11階だかの、うん、でそこの11階はもうなんか部屋はちいかわだらけのゴミ屋敷って書いてあるね。でもう亡くなった父親がね、亡くなる前になんかこの健一容疑者の父親だよね、この父親が奥さん、うん、志保容疑者37歳について、この奥さんじゃダメじゃないか、別れた方がいいんじゃないかみたいな感じで父親がね、離婚をしろと、うん、息子健一容疑者にまあ言ってたみたいですよ、うん、どうもね、うん、まあまあまあ、おそらくその物質、いろんな薬品とか使って殺したんだと思うけど、殺したというか、うん、浅草駅ね、東京の浅草駅から徒歩10分ほどの距離にある10階建てマンションをこの夫婦所有していたと、まあ、親からのね、相続だと思うけど、で家賃収入だけで月200万円はあったと思われると、うん、あと浅草駅から徒歩2分9階建てのホテル浅草ホテルの経営者でもあったと、この両方とも父親がね、亡くなった時に相続しているということで、うん、まあ、資産家夫婦がこういうことをやったっていうことも、まあワイドショーが好きそうなあれだね。でちいかわってなんかアニメが何なのかな、ちいかわグッズをかなり買い漁ってたみたいよ、奥さんが好きなのか誰が好きなのか分かんないけど、うん、ということで、これね、私思うのがね、この事件、まあ今最近ずっと連日ね報道されてるけど、一つはね、やっぱりね、3人子供いて、その次女のよしきちゃんだけが、まあ、不潔にされてたり、風呂入れさせられなかったり、顔とか おでこにたんこぶできてたりとか、なんか一人、ね、何人か子供、3人子供ここいるんだけど、一人だけ狙われてるような気がしてね、3人ともまんべんなくネグレクトならわかるんだけども、このよしきちゃんだけがやられてるような気がして、それが気になるんだよね。まあ、複数子供いる人、まあ、いない人、いろいろいると思うけど、私どうだろう、ね、かわいいかわいくないとか、性格がいい性格が悪いとか、子供、自分の子供があったとして、まあ、こっちかわいくないからいじめようとかね、かわいくないから虐待しようとか、ちょっと厳しくしようってやっぱ思えないね。まあ自分の子だったらどれも、まあ個性はいろいろあるだろうけど、どれも可愛いっていうか同じように可愛がると思うけどね、こうやってね、この子は好きだけどこの子は嫌いっていう親結構いるのね、うん、全部自分が産んだ子供なのにっていうかね、自分の血縁なのにっていうか、子供によって差をつける人っているのよ。あとこの事件やっぱり資産家夫婦っていうことかな、うん、それがネグレクトとかなんとかやってるっていうことで、今回事件性も高いということで注目度高いんだと思うよ、資産家夫婦っていうことでね、逮捕されたのが。あとは、まあ、薬物使ってるんじゃないかっていうことと、あとなんだろうな、まあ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 、うん、いろいろね、なんか考えさせられ、まあね、まあ、特徴的なね、特徴のある、うん、事件だね、これはね。ということです。私一番疑問に思ったのは、やっぱり子供によってね、その親の感覚、うん、この子は可愛いとか、この子は可愛くないからっていう、それが私はね、ないね、全くね。うん、はい。ということ、あとまあ、この健一容疑者と志保容疑者、風貌がね、見た感じ悪そうだね、どっちもね。うん、こんな外見で、ね、言っちゃいけないしね、うん、でも見てくれっていうかね、やっぱ顔に出てくる面はあるから、私もこれ人のこと言えないんだけどね、人相の悪さというかその辺は言えないんだけども、まあ大体事件を起こした犯人とか容疑者、周りの人とか知人とかに聞き込むと二手に分かれるよね、あやっぱりっていうパターンと、あやっぱり悪そうな人が悪さしたっていうね、実際パターンとね、挨拶もするし、すっごいいいね、お父さんだったのにお母さんだったのにっていう人が犯罪者になるパターンと2パターンあるんだけど、
今回は完全に前者だねこれね、うん、まあまあまあこれ、うん、そんなことでね、浅草にマンション持っててホテル持っててっていう資産家夫婦が子供虐待してましたよ。次女のよしきちゃんね。あと注目すべきはこのお姉さん、健一容疑者のお姉さんの死因が何なのか、これも薬物なのか、同じ方法で殺害したのかっていうのもあってね、これは連日報道されてますよ。はい、ということで、あれこれ28回かこれ27回じゃん。あ、28回か。いいんだね。はい、終わります。ちょっともう眠い、うまく喋れない、明るくなってきた。チャンネル登録、高評価お願いします。